おはようございます。今日は3月15日です。時間は5時13分です。今日はサーフで平鈴木を狙っていきたいと思います。ちょっと波もあるので期待していきたいなと思います。よろしくお願いします。うわー、バラした。これアホなや。やばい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 。あ
そやばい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 。あーうわーうわあーしまった。